亀梨和也が8月18日にリリースするセカンドシングル表題曲クロスは、自らの作詞に加え布袋寅泰作曲ということで大きな話題となっている。布袋寅泰ギタリズム7、初回限定版イントロからむせびなくギターフレーズときらびやかな放音セクションがたけり狂う。一聴してすぐに感じる布袋らしいアレンジメント、ソリッドなバッキングも艶やかなソロも、どこを撮ってみても布袋ファン歓喜のサウンドプロダクトだ。そんなゴージャスなサウンドに堂々とした大きなメロディが乗るところまでも布袋節、30代後半に差し掛かり大人の色香をまとった亀梨の艶のある歌声が勇ましく響く。亀梨布袋による奇跡のコラボ、両者がせめぎ合うワイルドかつエレガントなロックナンバーである。布袋の長年のメインギターであるゾディアックワークス手を抱えたメガボルトも注目だ。布袋も亀梨和也さん、クロスかっこいいね、僕のギターも喜んでますと X、 ツイッターにてコメントしている。昨年2022年にはアーティスト活動40周年、そして還暦を迎えた布袋、ソロアーティストでありギタリストでもありながらボーカリストでもある。ボーイ、コンプレックスと伝説のバンドでの活動、ソロとしても数多くのヒット曲を生み、シーンを駆け抜けてきた。そして嵐、心の空、2015年、 TOKIO、 愛の嵐、1999年、韓国のアイドルグループインフィニット、ジレンマ、2014年など、国内外様々なアーティストへの楽曲提供でも数多くの楽曲を世に送り出してきた。布袋の他アーティストへの楽曲提供のキャリアの原点と言えるのはやはり山下久美子だろう。初めてボーイ以外で全面プロデュースを行ったアーティストだ。1985年リリースのアルバム「ブロンド」にギタリストとして参加以降、1986年「ポップ」、1987年「ベビー・アローン」、1988年とロックンロール3部作を作り上げ、楽曲制作&プロデュースワークスの手腕を開花させている。山下久美子リリス、1987年はアルバム「ポップ」からの先行シングルであり、布袋の18番ともいえる「ハンマリング・オン・アンド・プリング・オフ」で作られたギターのキャッチーなフレーズといい、異国的かつオリエンタルな雰囲気を持ったアレンジといい、布袋ワークスの代表作としてファンから絶大な人気を誇る曲だ。もともと布袋はスタジオミュージシャンとしての活動も精力的に行っており、ボーイブレイク前にあたる1985年から86年にかけては数週間に1枚ギタリスト&プロデューサーとしての何かしら布袋ワークスの作品が世にリリースされていたほどである。代表的なところで言えば、泉谷茂のサポートをはじめ、ピンク、ピンク、1985年、中島みゆき、ミス M、1985年、吉川晃司、モダンタイム、1986年、大沢義行シングル、クロール、1986年、松岡秀明のデビューアルバム、ビジョンズ・オブ・ボーイズ、1986年11月、は、ホッピー神山との共同プロデュースといった幅広いアーティストの制作に関わっている。シンセサウンドを交えたニューウェーブテイストあふれるトリッキーなギタープレイから、心地よく跳ねたファンクのリズム、華やかな高音アレンジなど、ボーイでは聴けないような幅の広い音楽性を垣間見る。中でも高音に関してはボーイのオリジナルメンバーにサックスがいたほど、布袋の音楽には管楽器の響きが重要だった。またボーイはメロディ楽器、コード楽器が
固定一人であるためにエフェクトを多用するなど、ギタリストとしてのプレイスタイル、表現方法でそのサウンドアレンジの幅を持たせている。ボーイではノントレモロのギターをメインにしていたが、それ以外のワークスでは大きなアーミングプレイを聴けることも大きな特徴であった。その代表的なものはオウムシだろう。布袋がギターでオウムシの鳴き声を担当した劇場アニメ風の谷のナウシカのサウンドトラック、オウムシの暴走は1984年の作品である。ソロ活動を本格派させた90年代はロック色の強いアーティストへの楽曲提供が目立つ。花田博之、リフラフ、1990年、オープンユアイズ、1994年をプロデュース。藤井フミヤ、R&R、1995年に参加、シングル、ハートブレイクをプロデュースしている。意外なところだと、井上陽水のアルバム、九段、1998年、収録のアンチヒロインを手掛けている。